明日までの宿題です。みんなの将来の夢を書いてきてください。人並みがいいです。そんな夢のないこと。人並みサイズになりたいです。そうね、夢よね。アツシと夢。厚みはもう出した？進路希望調査。私は決めてるよ。看護師か警察官、ファーストフード店員。バラバラじゃない。制服がある職業がいいんだ。小学生？でも制服は高校のだよ。なるほど。将来か。姉ちゃんも学校で聞かれたの？僕はね、ゲーム会社に入る。密着レスキュー24時。国内全域やっぱりレスキュー隊員にしようかな。9時からの刑事ドラマも見るか。姉ちゃんがやりたい仕事は？それより進学先を決めるのが先かな。そっか、今仕事を選んでる人。アツシ、俺また仕事辞めたから。はっ、に将来32歳無職に、それは酷だ。そうか。俺にもまだ将来があるんだな。なるほど、将来の夢ね。うん、よし、男なら一度は憧れる夢を教えてやるよ。本当？竹に、おかげで宿題できたよ。宿題？次は宮川くん。はい、僕の将来の夢は、うん、AV 男優です。